次何の授業？同じなら一緒に来い。いいよ。タイミング悪っ。これ1本もらってくれる？え？俺欲しい。うん。マジで？ありがとう。じゃあ行こう。あ。こうなりゃ出待ち作戦だ。ストーカーだの何だの言われようと構わねえ。来た。今だ。これもいい加減どうにかなんで。いや、俺やめとくわ。気分じゃねえし。篠宮君と行きたかった。いやいや、行って声かけなきゃ始まんねえ。よし。どうしたの篠宮君。あ、いや、なんでもねえ。え、なになに、怖いんだけど。あ、ごめんごめん。なんか見てんの。なんもないって。気にしない。ダメだ。前に出ようとすると緊張する。今まで俺あいつのことを持ってる側だから誰にでも優しいのかと思ってた。でも違うんだ。あいつは強運なだけじゃなくて人のことを考えられる心が強いんだ。篠宮のバカマジで使えねえよ。ほんと痛えなお前。おめえもさっきそう言ってたじゃねえか。え、そうだっけ。いや、だってよ、篠宮で事件申し込んだら勝ちレースだろ。また金稼げると思ったんだよ。さっき篠宮に絡んでた。で、稼いだ金で直子と合意すんだろ。バカやろお前。あいつがもったいないことしてっから俺が有効に使ってやってんだよ。篠宮こんなやつに好かれてかわいそう。好きじゃねえよ別に。あいつの強運しか興味ねえじゃん。確かにな。そうだからワンチャン競馬とかで3連単とか言ってやる。あ、何何何何何何てらてめえ何すんだこれ。黙れクソ野郎。だとてめえこれうっせえな。それはクズ根性改めろ。ふざけんなてめえ。おめえがふざけんなよ。ちゃんとおめえこの野郎。ちょっとお前も黙れ。よっ。おい、来いよ。おれ！俺もこいつらと一緒だ。あいつ自身を見ずに強運だけを見て。篠宮はすげえよ。欲しいもん全部持ってて妬ましいよ。けど篠宮は強運だけが勝ちのやつじゃねえ。それを人に分けることができんだよ。だから大事にされてんだ。誰にでもできることじゃねえ。てめえらみてえな罪悪感すらねえクズが篠宮勝たんだ。福原。バレた。あ、ごめん。いや。気まず。顔を上げらんねえ。あとは絆創膏だな。さっきの俺のために怒ってくれたんだろ。だから嬉しかった。ありがとう。お前からお礼を言われる資格なんて俺には。どうした？
違う。僕、いや、俺も篠宮のこと騙して利用してた。え？俺、昔から不幸体質で、篠宮の近くにいると不幸なこと起きなくて、多分篠宮の強運のおかげなんだ。恋人も嘘だった。だから一緒にいたくて篠宮の勘違いを利用したんだ。猫かぶって幻滅したろ。これが本当の俺なんだ。騙しててごめん。短かったけどありがとうな。楽しかった。おい、ちょっと待てよ。本当にごめん。